オス漫画ドラゴンボールスーパー担当編集のビクトリー内田です。本日はね、超重大発表があったということで、その発表内容の仕掛け人の赤井さんに来ていただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。バンダイの赤井です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、悟空の一人ね、記念すべき日にとんでもない情報が入った動画公開されましたよね。はい。その名もドラゴンボールスーパーダイバーズ。これどういうねゲームなんですかね。はい、ドラゴンボールスーパーダイバーズはですね、ドラゴンボールの新しいデジタルカードゲームとなっております。現在稼働中のですね、スーパードラゴンボールヒーローズとはですね、筐体はもちろんのこと、カードもルールも一新されて、ドラゴンボールの世界にですね、皆さんが入り込めるようなゲームになっていると。すごいですね。でファンならね、誰しも一度は想像する、世界に入ることができるゲームっていうことなんですね。ということでございます。めちゃめちゃ面白そうじゃないですか。ドラゴンボール好きならですね、やっぱり誰しもがですね、悟空と一緒に戦いたいとか、ドラゴンボールのキャラと一緒に戦いたいっていう思いがあると思うので、それを叶えてくれるようなゲームを今開発中ということで発表させていただきました。おお、すげえ。でまだまだですね、ちょっと開発途中なんですけども、その没入感っていうのを大切にですね、今開発を進めております。バトルのですね臨場感とかもですね、もうマシマシになってますので、ぜひぜひ楽しみにしていてください。すごいですね。映像をねご覧になったファンの方だったら気づいたと思うんですが、モニターがすごい特徴的でしたよね。そうなんですよね。あそこのモニター、なんとですね、スーパードラゴンヒーローズと比べてですね、約3倍の3倍、そんなにでかいんですか。大きさになっております。ヒーローズも結構でかいじゃないですか。そうなんです。さらにも3倍になってますので、もうド迫力なので、ぜひですね座って遊んでいただきたいなと。そしてですね、画質もですね、モニターの画質もすごいアップしてますので、もう綺麗な映像で、しかも大画面のド迫力のバトルをですね、ぜひ体感してもらいたいなと思っております。それやばいですね。囲まれているのと、しかもタッチパネルもありますんで、そこでですね、没入感というか、入り込んだ感覚をですね楽しんでもらえればなと。確かにちょっと角度ついてましたもんね。そうなんですよ。3つあって、ちょっと三面鏡っぽい感じになっております。そして3つといえばね、ボタン、特徴的な真ん中にでっかい3つありましたね。そうなんですよね。やっぱりですね、このゲームセンターとかお店とかにいてですね、アーケードゲームで遊んでもらうというところで、このボタンのバチーンってところをですね、皆さんに押し込むところも気持ちよさを重視してですね、筐体を開発しております。じゃあ3つのボタンバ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 ン叩いちゃっていいってことなんですね。そうなんです。そうなんです。壊さないでいただきたいですけど、気持ちよくですね叩けるように大きいボタンを3つドンドンドンと装備しておりますので、すごいな。あと、マシン自体なんかめっちゃ光ってましたよね。そうなんですよ。モニターの四隅にですね、そういうライトを仕込んでたりとか、ボタン自体も発光しますので、お店ではすぐに見つかると思います。めちゃめちゃ目立つと思うんで、ヒーローズの3倍の大きさのモニターもあり、ライトもピカピカ光るんでですね、ぜひもうお店で見つけたらすぐにですね遊んでもらえればなと。いや、あれはちょっと行ってみたいですね。ところでちょっと気になることがあるんで聞いてもいいですか。ドラゴンボールスーパーダイバーズの開発が進んでいるということは、スーパードラゴンボールヒーローズは終了するっていうことなんですかね。はい、そういうことになります。ちょっと具体的なですね時期は明確にはまだ言えないんですけども、ドラゴンボールスーパーダイバーズの稼働とともにですね、スーパードラゴンボールヒーローズは終了する予定になっております。やっぱそうですよね。でちなみになんですけど、スーパードラゴンボールヒーローズで手に入れたカードって、新しいマシンではどうなるんですか。ドラゴンボールスーパーダイバーズですね、もう新しい、デジタルカードゲームなのでですね、これからもですねドラゴンボールの、デジタルカードゲームの進化をですね続けるためには、やはりそこからもちょっとルールやカードも一新させるというふうに、ちょっと判断いたしました。なのでですね、そのまま使っていただくことはできません。なんですけども、スーパードラゴンボールヒーローズ自体ですね、ドラゴンボールヒーローズからですね、含めると13年以上もですね、長きにわたってユーザーの皆さんにですね支えられながら運営してきた大切なタイトルであるということを、僕自身もですね認識しておりますので、ヒーローズはやっぱりみんなにとっても、僕にとってもですね大切なタイトルだと思っております。なのでですね、スーパードラゴンボールヒーローズモードというのをですね、スーパーダイバーズの中に実装しようと考えております。うわ、すごっ。じゃあこれから作るスーパーダイバーズもスーパードラゴンボールヒーローズも、これ両方のファンを大事にしながら進めていくっていうことなんですね。そういうことでございます。でもすごくないですか。
だってダイバーズの中にヒーローズ入るわけですよね。そういうことです。めちゃめちゃ欲張りななんか開発っていうか、はい、多分過去のバンダイのデジタルカードゲームではやったことないんじゃないかなと思ってます。はい、すごいことしますね。はい、ただですね、このスーパードラゴンボールヒーローズモードっていうのはですね、筐体自体ですね、払い出されるカードは、ドラゴンボールスーパーダイバーズのカードは払い出されますし、この後ですね、スーパーダイバーズを遊んでいただく方々にも増えていただきたいところもあって、スーパードラゴンボールヒーローズ側のですね、ミッションの更新であったりとかは、行わない想定でございますが、そっちのモードに入っていただければですね、今まで貯めたヒーローズのカードであったりとか、あと育ててきたアバター君とまた会えると。アバターに会えるの結構嬉しいですね。もうすごいですね、長い間育ててきて、やっぱり愛着もありますし、でそこからまたスーパーダイバーズの方もですね遊んでいただきたいんですけども、やっぱりスーパードラゴンボールヒーローズの育てたアバターたちとも会える場所っていうのは作りたいなと思っております。いや、めっちゃいいこと聞けましたね。ありがとうございます。ここまで出たスーパードラゴンボールヒーローズの今後について、こちらのスライドにおまとめいたしました。スーパードラゴンボールヒーローズはドラゴンボールスーパーダイバーズの稼働とともに終了予定となっておりますが、最後の段まで盛り上げて運営してまいります。また最後の段まで遊んでくれた方にはドラゴンボールスーパーダイバーズのスタートダッシュを切れる施策であったりとか、引き継ぎ施策も予定しておりますので、ぜひスーパードラゴンボールヒーローズの方も最後まで応援よろしくお願いいたします。ちょっと少し話変わりますけど、今開催中のメテオミッションチャンピオンシップ2024、これが最後の大きな大会になるっていうことですかね。はい、日本一を決めるですね、大きい大会としては最後となります。やっぱりそうなんですね。はい、最後なら出たいっていう人もね、結構いるんじゃないかなと思うんですけど。はい、そうですね。すでにですね、大会に参加してくださっていて、当座代表の切符をですね手に入れてない方も、さっき内田さんがおっしゃったみたいに、最後の大会だったら出たかったよっていう方もですね、どちらもですねまだ参加間に合いますので、ご参加いただけると幸いでございます。一応ですね、各地で開催中の、店舗予選が5月19日まで続くほか、あとオンライン予選というものですね、開催しますので、今週末まで開催しておりまして、あと5月25日の土曜日、26日の日曜日に、スーパーヒーローズスタジアムスーパーで行います予選大会もですね、参加事前抽選も、今週末まで受け付けていますので、そちらでですね登録いただければまた間に合います。ということは、これはすぐにね行動に移さないといけないっていうことですよね。ぜひ皆さんこの動画をご覧になった後はスーパードラゴンボールヒーローズ公式サイトでチェックしてください。いや、ちょっと内田さんと話しているとですね、もっといろいろ皆さんお伝えしたくなっちゃうんですけども、もういいじゃないですか。今日はここまでです。ここまでか。ここまでで、はい。でもあれですよね、7月21日に幕張メッセで開催されるジャンプビクトリーカーニバル2024ではさらに詳しい情報を教えてくれるっていうことですよね。はい、現在開発中ですけどもですね、随時情報は展開していきますし、このジャンプビクトリーカーニバルに向けてですね、大きな情報を出せるように、準備を進めております。はい、ではこの動画をご覧の皆さん、現在週刊少年ジャンプなどでジャンプビクトリーカーニバル2024の参加応募を受付中です。ぜひご来場ください。よろしくお願いします。お願いします。ではまたね。またね。